はい、というわけで皆さんこんにちは、サーキングでございます。今日は2022年8月23日の火曜日でございます。と、今日はねこの NMB ホテル劇場でとあるイベントが行われます。もうタイトルにも書いているんですが、早速タイトルコールをしていきましょう。 NMB48 ナンバーワン決定戦モデルコレクション2022開催です。よいしょ。はい、ということで今回劇場で行われるのは劇場公演普段のやつではなく、ちょっとね変わった特殊なイベントとなります。今回はナンバーワン決定戦、これ1回目モノマネ選手権的なのが行われまして、結構大好評だったんですが、それの第2弾、今回はモデルバージョンです。スタイルのいいメンバーも多い NAB ですけれども、今回はこのその中からモデルのナンバーワンというのが決まるという、そういう内容になっております。これお昼と夜2回行われたようでございまして、僕お昼はねちょっと残念ながらそれはそうやろうお仕事ですんでね、もともと仕方なかったんですが行けなくて、で夜の方は申し込んだら当たりましたので今回行かせていただくことになりました。今回はそれを中心に取り上げていけたなと思います。というわけで今回の動画ですね、 NMB48 のモデルコレクション2022ナンバーワン決定戦の方に参戦させていただきました。そして軽く感想を語っていけたらなと、これ多分ね翌日に載ってると思うんで編集する時間ございませんので、外で完結して軽く感想を語っていけたらなと、そういう風に思っております。それでは本編参りましょう。はい、というわけで今回もどうぞよろしくお願いします。はい、というわけで今回のチケットを皆さんにお見せしたいと思います。ほらね19時15分開演ということで、もう私余裕で参戦することができていると、そういうことになります。ナンバーワン決定戦 NAB ホテルモデルコレクション2022となっております。今回の座席指定番号156番。前回のこのね無茶苦茶公演は最善企画ではなかったんですが最善だったというところで、もし2連続ってなったらね、いやこの最善企画やったらいかへんのかいみたいになるので、ぜひともそこは避けていきたいところではありますが、この156番が一体どこなのか楽しみです。2022年8月23日というふうに書いております。で今回の最大の特徴と言えるでしょう、これめちゃくちゃ面白いなと思ったんですが、こういった紙がいただけまして、これお金払った時にこの紙をいただいたんですが、こんな感じで良かったと思うメンバー3人3つに丸をつけてくださいっていう、そういう紙をいただきました。どうやらファンの皆さんによって、投票されて、そしてナンバーワンが決まると、そういうところだったようでございました。で、お昼の1位と、2位と3位の子もいるんですけれども、いやなかなか面白い結果だったようで、めちゃくちゃすごいなと思いました。こうやってペンもねいただいたりとかして、いやなかなか本格的な、軽く投票イベント的なね、お金のいらない無声の投票イベントということになりますが、でもあれか公演の値段は払ってるんですけどね、そんな感じでございまして、非常にこちらの方も楽しみでございます。普段の劇場公演っていうのもいいとは思うんですけど、こうやってね違うイベントをやってくれるっていうのは結構ファンとしても嬉しいなと思いますし、今後もねこれ好評だと、今回も好評だと思うんで、また続いていってくれたらいいなと、そういうふうに思います。はい、というわけでご覧いただいたら分かる通りですね、今キャンセル待ちの列が動き出している、そんな感じでございます。だからね入場の方は始まってるんですね。そろそろ入ってもいいんじゃないかなと、そういうふうに思っております。お昼も結構楽しかったと、お宅の友達が実はねこの夜も入ってるんですけど、そうやって教えていただきましたから、ちょっとそこは楽しみにしていきたいと思います。そろそろじゃあ入っていきましょうかね。はい、今回もこの劇場で全力で楽しんでいきたいと思います。それでは行ってきます。
はい、というわけでイベントとそして、まこちゃんさんでございましたが、一緒のね夜ご飯を終えてここにおります。一言感想としましては、楽しいよ。これはね配信されてないのがちょっともったいない気がします。まあここでちょっとね軽く今回どういう風な感じだったのかっていうことをちょっとお話できたらなと思います。まあ配信なかったんで多少のネタバレはいいだろうというところで話できたいと思います。ステージとしては3つあるんですね。だからまあモデルのメンバーは3回服を着替えると、そういうことになりました。で、1回目はまあちょっとかっこいい服というかキリッとした服、ちょっとね僕語彙力なくて申し訳ないですけど、それでメンバーみんなが登場していった。で2回目はすごくガーディーな服を、まあ、みんなが身にまとって、そしてまあ可愛い姿を見せてくれてた、そういうところでしょうか。で3回目は日本和の美と言いますか、そういうようなところが取り上げられたって感じでございましたね。いや本当にねどれも美しくて、そして可愛らしくて本当にすごいなというところでございました。そして間のライブもらしくない歌ったりワロタピーポー歌ったりとか、いや本当にすごかったなと思います。でこちらが今回のお写真ということになってきますので、まあ、この写真見ながらちょっと軽くどんな感じだったか、お話できればいいかなと思います。これはね一番最後3ステージ目の衣装ということになっておりまして、ほらねみんなが和の美といいますか、そういうようなものが現れてる、そういった形になるでしょうか。このレイちゃんの格好もなかなかいいですよね。本当にねあの見てて思ったんですけど、カリンちゃんが富永愛さんにしか見えなかったといいますか、本当にそれぐらい様になってるなという印象も感じましたし、みんなそれぞれがねかっこよさ可愛らしさ綺麗さでそれを表してたんじゃないかなと、そういうところでございましたね。ほらみんなキレッとした表情してるでしょ、結構ほとんどの子が、まあ、そういったところからもそれが現れてるんじゃないかなと思いますけれども、あのマイティの存在感もすごかったですね。3ステージとも本当になんか素晴らしいなっていうところでございました。で、まあ、1位2位3位の子が発表されたんですけど、それに関しては後でちょっと触れたいと思います。でこちらが2枚目のメンバーでございます。これもさっきと同じ和の美人ジャパンクールジャパン的なそんな感じになるかなと思いますけれども、ほらねみんな結構キリッとした表情してるでしょ。あのこのミオチか、ミオチもこの服にやってるし存在感すごかったですね。なんかちょっと小雪さんっぽいなっていう、そういう感じがしますけれど、いやほんとねみんなすごいわ。おみかんやこれは生かしてんでこれ。本当にねみんなそれぞれがキリッとした表情だったり見せてくれてるところでございました。で今回なんですけど、私夜の方に参戦しまして、3位は三木宇野瑞希ちゃんでございました。まあそりゃそうよね、もう存在感もすごいし、でまあモデルウォークももうちょっと身につければ本当に本物のモデルさんになれるんじゃないか、そういうところでございます。カレンタのねこの衣装もなかなかいいですよね。なんかちょっとこれあれに似てるような気がしますが、まあ何かはね皆さんもご想像のお任せといたしたいと思いますけど、なかなかでも本当に皆さん可愛らしくて美しくてすごいですよね。でさっきの写真に戻りましたけれども、2位になったのがふわりん、黒田ふわちゃんです。これもそうよな、あのね審査員の方がおっしゃってましたけど、この透明感といいますか、それがもうなかなか唯一無二だというところでございまして、な今の噛んだらあかんよ、唯一無二っていうところだったようでございまして、確かに言われてみたらそうかもしれない。このふわりんの透明感というのは本当にふわりんにしか出せない、そういうところかなと思いますが、それで2位で、1位がね吉野美咲ちゃんですよ。これはすごいっすよ、表情の作り方とか、あと歩いててもねなんか存在感といいますかオーラというか、それもやっぱ大事じゃないですか、モデルさんってね。実際も審査員の方もおっしゃってたように大事なんですけど、それがねちゃんと出せてたんですよね。美咲ちゃんのこういう能力なかなか、なんか今回で見つけることができたんじゃないかな、皆さんも僕もそうですが、というふうに思ったところでございます。とまあこんな感じでですね、まあ今回20人メンバーがいたわけでございますが、本当に20社20用の美しさ可愛らしさ綺麗さ、それを見せてくれたようなイベントになったことは本当に間違いないなと思います。それぞれの個性を出しつつもですね、しっかりとその美というかそういったところを求めてた、そんな感じがしてね非常に良かったなと、そういうふうに思います。これが配信されへんのはマジでもったいない。アーカイブでもいいからぜひとも配信してね、全国の方に、世界中の方にね
届けてほしいなってそういうふうに思うところでございます。はい、というわけで今回はこの外の部分でねちょっと終わりにしようと思います。結構もう時間も深くなってまして10時半ぐらい、なかなかえぐいですよね。まあ、この辺りでまあエンディングにするつもりでちょっといてるんですが、本当にね素晴らしいそういう、イベントでございました。やっぱねメンバーの、また違う新たな才能も、垣間見ることができたと、そういう風に思ったのですごかったんじゃないかなと思います。このみかなちゃんの存在感もそうですし、いやもうみんなすごかったんですけど、いやアイピもいいっすよね。いい表情してたし、ゆきのちゃんとかミッヒーとか年齢を感じさせないようなその貫禄とかもあったり、そうなんですよね、それぞれの部分で本当に良さを感じさせてくれた、そんな感じでございました。それではそろそろエンディングいただきております。それではエンディングです。はい、というわけでこのスポンサー企業2企業バックにエンディングにしたいと思います。ということで、いやほんまにねこれはちょっと行ってよかったなと思いました。前回のモノマネもそうですし、今回のこのモデルのやつもそうなんですけど、これ実を言うと配信ないんですよね。さっきも言いましたが、ほんまにもったいなすぎます。これはちょっとぜひともこの3回目なんかアクトレスでしたっけ、確か俳優女優みたいな演技のやつもあるらしいので、ぜひとも皆さんそちらの方ね、あの配信ないのでこれもぜひとも行ってほしいと思います。この目でこの一瞬一瞬を確かめていただきたいなと、そういう風に思ったところでございました。はい、それでは締めくっていきます。はい、というわけで今回の動画はこの辺りで締めくりとさせていただきたいという風に思うわけでございます。はい、というわけで今回の動画はですね NMB48 の、ナンバーワン決定戦 NMB48 モデルコレクション2022に参戦させていただきましたという内容でございました。ほんまにこれは見ないともったいないです。配信ないですから、まあ、配信ないのはちょっとおかしい気もしますけれども、まあ、配信ない以上はねこの目でしっかりと確かめてメンバーの素晴らしさ、それを感じていただけないと、そういうふうに思います。それではねちょっと早いかもしれませんが、本当はもっと語りたいんですけどね、ここで終わりにしたいと思います。それでは締めくくっていきましょう。はい、というわけで今回の動画はここまでです。ご視聴いただきましたありがとうございました。次回も楽しんでいきましょう。ありがとうございました。